いつもおかげさまで、そして今回ありがとうございました。 YouTube ですね、なんとたったの2週間、これでですね目標の1000人に到達することができました。でこれもですね、一人にこのキャンペーン登録してくださった皆様、そしてですね周りの仲間たちに紹介してくださった皆様のおかげだと思っています。で今回ですね、このキャンペーンに登録してくれた方全員にですね、特典の1番目であった動画ですね、こちら3つですね、皆さんにすぐにお送りしたいと思います。そして3番目、これ何だったかというと、幸せの定理ですね。こちら DMM のオンラインサロンの方でさせていただいてるんですが、毎日ですね、日々気づいたこと、そしてですね考えであったりだとか、そういったものを毎日ですね更新させていただきながら動画を載っけさせていただいています。で今後ですね、この幸せの定理、先日はちょっと鎌倉に行ってですね、稲盛和夫さんのですね経営の哲学であったりだとか、もしくはですね横田南嶺さんのですね禅であったりだとか、もしくは写経だったりだとか、まあ普段ですね学校では学べないようなことをですね実際現地に行って学ぶというようなこともやっています。でこういったですね機会にぜひ皆さんも参加いただいてですね、その重要性というのを認識していただければと思います。で幸せの定理はですね、今後皆さんとですね私が課題を出して、で議論をしていただく場としてもですね、あのページを使っていきたいというふうに思っていますので、ぜひですね大いに1ヶ月間これ無料でついてきますから、活用していただければというふうに思います。そして最後になりますけども、この2番目ですね、ハワイでですねパワーを込めたものをですね3名にプレゼントすると、まあ、さっきから3がたくさん出てきますけども、3名様にですねプレゼントするって話をしていたと思いますが、こちら私のですね妻が買ってきてくれました。そして用意してくれました。これハワイアンビーチソルトですね、まあ、非常にまあ綺麗ですよね、おしゃれですし、で貝殻もついていますし、でこちらですね、まあ、これから実は私たちがいつも行ってるですね神社の方でご祈祷をして、そしてまたですねこれをいただいた方がですねさらに抵抗が加速するように、そしてまた幸せがですねこの家族もしくは周りの方々がですねなるようにということをですね強く念を込めさせていただいて、込めて、まあ、最後ですね、必要であればこうチューでもしながら返そうかなと思いますんで、ぜひですね皆さんにお送りしたいというふうに思っています。こちらまあ3名ではありますけども、これいただいた方はですねおそらくとんでもないぐらい運気アップ、まあ、しちゃいますから、ぜひですね運気どんどんアップしてですね成功していただいて、あそばこれそもそもこれ武井君にもらってたなと思い出したんであればですね、何か私におごってみてもいいかと思っていますということでですね、これからですねこちら、抽選やっていきたいと思います。はい、じゃあこれからですね早速抽選の方させていただきたいと思います。こちら3つですね、ビーチソルト、ハワイアン、ハワイからですね妻が買ってきてくれた、そして我々がご祈祷してですね絶対にこれ受け取った方がですね幸せ度がですね完全にアップする、そういう風にですね祈っておりますんでいきたいと思います。ただですねこれ注意点があります。これ抽選王って言うんですけどね、これから抽選たくさんの方がですね登録してくださったので、そこをですねキャンペーン登録者の対象にしてですねこれから選んでいきますけども、なんとですねこれボタンを押したらですね0.1秒、いやもっと早い 0.01 秒ぐらいでですね決まってしまいますんで、ドキドキする暇がないんですけども、行きたいと思います。じゃあ行きましょう。ダララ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 ラ、じゃんと、やばいぐらい早いですよねもう決まりましたね。お一人目の方、甲田さんですね、甲田康則様と書いてありますね、おめでとうございます。そして二人目の方は拓也圭さんですね。で3人目の方が清水、これなんて読むんでしょうね、安文さんですかね、講師さんですかね、みんな男性ですね、これ男性、完全にこれ肌綺麗になっちゃいますけども、あもう女性モテモテになること間違いなしと。じゃあ今しますか、いやこれは座りましょう。でね、もし奥さんがいらっしゃるところね、ギュッと抱きつかれた時に、奥さん彼女さんがいた時に、あれってこれちょっと甲田さんみたいな、もしくは拓也さん、清水さんみたいな、ちょっと肌全然違うじゃんと、めっちゃ綺麗になったねって、もしそう言われた場合にはですね、お前のために俺はいつも気をつけてんだと言ってあげればすごくいいんじゃないですかね。ここはもうイケメンモードでこれ言っていただいて、これもうねマッサロットのおかげで、もしくはね彼女奥さんがいるんであればこれ一緒に入っていただいてもいいんではないかというふうに思います。そしてですねラブラブ度増してですね、奥さんがいらっしゃる方はあら次のこともできちゃったわと、まあ、そういった形でですねぜひ日本の少子高齢化に貢献していただければというふうに思っています。ま
ということでですね、この3名の方はぜひですね、こちらラブラブの彼女と、もしくは奥様とですね、そして彼女がいない方はここでですね、肌とか綺麗にしていただいて、もしくはいい匂いさせていただいて、そしてですね、新しい彼女がまた寄ってくる、そういったですね、念も改めて込めさせていただきますから、ぜひですね、活用していただければと思います。ということで皆さん、楽しみにしていてください。どうもありがとうございました。はい、じゃあそれではですね、これからご祈祷に行ってまいりたいと思います。まあ、こちら3つのハワイアンビーチソルトですね、このおしゃれなものをですね、さらに神格化させるためにドワーッとレベルをこれ上げてね、天にこれ捧げるような気持ちでお祈りしてきますから、ぜひこれ楽しみにしておいてください。こちらいつも我々がですね、1日参りできている朝日神社になります。これ行きましたらめっちゃパワー止めますからね。いつもおかげさまです。本日ですね、こちらでシーソルト、こちらですね、祈祷していただこうと思って来ましたけども、なんと、こちらですね、僕いろんなところにこれまで、ご祈祷ですね、お願いしに行きましたけども、ここ初めてですね。どういうことかと言いますと、お一人お一人様向けにですね、この祝詞を毎回書かれるそうです。でそれは何でかとお聞きしましたところ、祝詞というのはやっぱりそれ言霊なわけですから、一回ですね書いて読んでしまうともう効力がないそうなんです。なのでこちらですね、人が来られましたら、でそこで一件一件お聞きして、どういう内容なんだと、どういうふうなご祈祷をされたいんだということをですね、僕ら我々今詳しく聞かれまして、それに関してですね、ちゃんと内容を踏まえた上で、一件一件、祝詞を書かれて、で明日掃除をくださるということで、これはかなりすごいですね。皆さんこの3人の方非常にラッキーだと思います。めっちゃパワー入りますから、ある意味気をつけておいてください。これ本当すごいです。なので、我々もですね、毎月こちら参拝させていただいてますけども、本当にありがたいところに来ていたんだなということを感じることができました。これはこの3人のおかげさまだと思っています。ということで、明日ですね、改めて朝一緒にたくさんの2人で祈祷に参りたいと思います。どうもありがとうございました。いつもおかげさまです。無事ですね、本日ご祈祷させていただきました。で残念ながらですね、この物自体を祈祷することはですねできないということでしたので、こちらをですね携えまして、そして私とたくさんでですね、皆さんのこれ受け取っていただく方で、何よりですね幸せの定員の方で、我々に関わっていただくですね全ての方々で、動画チャンネルにですね登録してくださった皆様方、全てのですね幸せ、そしてですね平和で、さらなるですね運気の向上、それをですねお祈りさせていただきましたんで、ぜひですねこれをもらう3人はですね、特にすごいことになると思いますけども、ぜひですねどのようにすごいことになったか、その結果を我々まで送っていただければ非常に嬉しいと思います。ということで非常にですねこちら素晴らしいパワーをいただきましたし、またこの神社ですね、朝日神社、我々ネクストレベルのメンバーですね、本当に大事にしているところですから、もしよろしければ六本木にお越しに際はですね、こちらの芋洗坂に来ていただいて、参拝してみてはいかがでしょうか。こちらですね芋洗坂、本当に素晴らしいところです。ということで、今回話を終えていきたいと思います。皆様のですね成功心よりお祈りしています。どうもありがとうございました。今回も、動画見ていただき誠にありがとうございました。ぜひですね皆さんの感想要望、をですねコメント書いていただければ嬉しいです。そして合わせて、高評価と、そして、チャンネル登録、このですね3つ、ぜひお願いいたします。それでは、これからですね、どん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 面白い動画、出していきたいと思っていますので、ぜひよろしくお願いいたします。